競輪グランプリ2018、いよいよ静岡競輪場で、28日から30日3日間行われますグランプリ、いよいよ静岡にやってまいりました。本当に全国の中でもトップ、一番お客さんが常に入っている競輪場がこの静岡。静岡でグランプリやったら一体どんなことになるんだろうかということがちらほら、数年間、またまあもっと前から言っていた人もいたかと思いますが声がありました。もちろんこの静岡の関係者の人たちや選手、いろんな人たちの思いや努力が積み重なってついに静岡での開催になりました。まあ最近でいけば前夜祭であり、また26日のファンパーティー、とても熱気がありました。もう本当に、この迫ってきたというこの勢い、どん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 加速していってるなと思います。地元の本当にキャラバン隊、全国でアピールして、静岡のグランプリ競輪というものをアピールしてまいりました。本場でどういう、レースになり、お客さんがファンがどのように喜び声を出し、本当想像もつかないようなところなんですけれども、とにかく楽しみな、もう本当に心が躍るというような状況が、現在の心境になってきます。まずは28日のガールズグランプリ、地元から鈴木みのり、なんとか静岡の所属選手が出場したということで、ファンとてもこう大きな期待を持って応援をすると思います。そこに鈴木が応えてどんな走り、そして結果を出すのか、これは本当に鈴木のすごく背負うものが大きいので、プレッシャーあるかと思いますが頑張ってほしいなと思います。29日がヤンググランプリ、30日がいよいよグランプリ、27日に集合した段階ではもう本当にみんなが落ち着いているというような感じがありましたけれども、そのヤンググランプリ、グランプリ関してはまた、明日以降伝えていきたいなと思います。まずはガールズグランプリ2018予想を出していきます。ガールズグランプリ2018、11レースで争われます。初手の予想としてましては、4番石井貴子、2番梅川風子、3番石井弘子、1番児玉葵、5番高木真紀美、6番鈴木みのり、7番尾崎睦美と想定しました。梅川が、まあ、基本的には先行体制に入る、内枠にいる分、まあ、前の方から、組み立てたいで、石井弘子が梅川の後ろをやっぱり基本的に狙うと、好成績多いのでそこを意識してくると思います。単純にそういう運びで行かせることを阻止していくのがこのちょっと先頭に置きましたけれども、4番の石井貴子、この石井貴子が、梅川と石井弘子の動きを見つつ、そこにまあ割り込むなり、またはその後ろを取るなり、この辺はもう梅川のペース次第になると思いますけれども、厳しく石井が前の方に位置を取っていくこと、そのことで両石井の直線の追い比べ、まあ、中でも4番の石井貴子、こちらが本命で弘子が対抗という印になります。児玉が巻き返すというところ、もちろん叩き切って押し切るこの、まあ、本命人気というところかと思いますけれども、あるんですけれども、梅川に対してどうしてもちょっと分が良くない、まあ、今の児玉の力ならねじ伏せても不思議ではないんですけれども、梅川がしっかりかけると、ちょっと初日強風も予想される中、なかなか仕掛けづらいのではないか、まあ、梅川の先行は本当に力強いので、その後ろの位置を本当にゴリゴリと取ってくる石井貴子、弘子、この辺りが前で、決着するんじゃないか。4番3番の折り返し、まあ、基本的には4、3というところを中心に、まあ、3着はちょっと前と流させていただきます。両石井の直線追い比べでガールズグランプリ2018の、接戦、4番石井貴子が昨年走れなかった分を晴らす、ガッツポーズが出ると予想します。展開というところを重視して、両石井からという狙いにいたしました。梅川が逃げるということを想定、児玉葵が、叩き切って、もちろんこう押し切れる力もある、影を潜めていますが高木真紀美のまくりも怖い、もしくは、まあ、高木が逃げるというシーンも、
一つは想定できるんですけれども、その時に、もつれて鈴木みのりの一撃や、尾崎睦美出番出てくるのかというところなんですが、やはりこの大きな舞台で梅川が挑戦者としてのレースをすると、そこに位置取り厳しい両石井の出番かなというのが本当に正直なところであります。まあ、ただこのレースに関してはどの選手が勝っても本当に素晴らしい栄誉、ファンの喜びになるんだろうなと思います。楽しみにする一戦、本当にただ待ちたいと思います。